姿はやっぱり試練やケクラと戦った時と同じ。こりゃもう一花ありそうじゃわい。まさかこの土壇場でもう一度見ることになるとは思いもしませんでしたよ。待ちくたびれたぞ。見せてもらおうじゃないか。身勝手の極意。孫悟空め、何度限界を突破するつもりだ。終了間近で発動とは少々面倒なことになりましたね。一時的なものではなかったのか。あの者、今度こそ本当に身勝手の極意を習得したかもしれませんね。サイヤ人孫悟空、恐るべし。身勝手きた